水面都市の交通渋滞の予測はどのようになっているか、具体的に教えていただきたい。県議会6月定例会の一般質問2日目の今日、自民党の徳田正人議員は、大型マイス施設でイベントがあった際の交通渋滞予測についてただしました。県は2022年度から昨年度にかけて行ったシミュレーション調査の結果に基づき、マイスへの導線となる国道329号の一定の区間で所要時間が3分から6分に増える見通しを明らかにしました。また、与那原バイパスの一定の区間では4分から6分に増えたということです。マイス建設予定地にほど近いグラウンドでは、来月、与那原大綱引きが開催されるため、県は引き続き交通量調査を実施する予定です。